サムはその一番最初は本当ゼロだったんですよね。本当にゼロだった。今日は私の10年来の友達ですね。サムちゃんに来てもらいました。イエーイ。サムです。じゃあ、サム OK。ちゃん自己紹介お願いします。はい、サムです。はい、ベトナム人です。今年は20年で言った方がいいかな。方がいいかな。言わなくていいよ。言わなくていいよな。うん OK。じゃあ、はい、趣味は運動すること。うん。運動することと漫画を読むことでうす。んうんうん。あと、旅行が好きです。うよろしくおーん。願いいたしサムは、ベトナム出身ですね。うます。ん。はい、ベトナム出身です。はい。でも日本語がとても上手です。はい。なので、はい、今日はなんとなく。サムが、日本語、勉強してきたこととか、どうやって勉強したのかとか、日本での暮らしのこととかを聞けたらいいなと思ってます。はい。まず私たちは、最初、大学で出会いました。日本の大学で出会いました。はい。大分県にある立命館アジア太平洋大学という大学で初めて出会いました。その時は18歳ぐらいかな、私たち18歳ぐらい。で、今もう、だから2016年に出会ったので、もう10年ぐらい仲良しです。今これを見てくれてる人たちは日本語を勉強してる人が多いと思うので、実際に日本語を勉強して今ではもう本当にペラペラなサムちゃんにちょっとそういう日本語学習に関してのアドバイスをもらえればなと思ってます。質問していきたいなと思います。はい。じゃあまず日本へ留学したきっかけ教えてください。はい、日本へ入学したきっかけは、私から APU、立命館アジア太平洋大学っていう APU なんですけど、日本にはあんまり興味なかったんだけど、うんうん。最終的にアメリカの予定だった。うんうんうん。予定だったの。で、でも日本の方が近くて、うん。まあ奨学金とかももらえましたので、まあ日本になることになりました。なるほど。なんで APU だったんですか？APU、ベトナムのオフィスがあるあんですよね。あー、うん大うん。学の。うん。で、某校の、まあ、ファンチョーチン高校うん。は結構仲が良くて、あ、そで、ファうなんだ。ンチョーチンでうん。は、説明会っていう、うん。そういうのがよくあったから、うん。で、APU のことを初めて聞いて、あ、いいなと思って、英語で勉強できるし、うん。で、実際に日本来てから日本語も勉強できるっていう話も、うん。あの、聞いたから、まあ、APU にしようっていう感なるじです。ほど。日本に留学する前は日本語を勉強してましたか？知ってませんでした。あ、英語ゼロ。ベースだったので、ゼロでおお。す。ゼロで日本に留学して最初どうでしたか？日本語難しかったですか？ 難しかったです。何が一番難しかったですか？やまあ、ベトナム語の文法と比べたら真逆うなのん。で、ちょっとなんか全部考え方とかもうん。逆になっちゃうんですね。うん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 。そういう結構違いが大きく感じました。なるほど。はい、じゃあ文法が一番難しかった。私にとっては部分法と漢字ですね。漢字、サムとは寮が一緒でした。で、寮でサムがめちゃくちゃノートに漢字とかひらがなとかいっぱい書いてて、で、あとその APU はその日本語の授業が毎週ね、毎日ぐらいありましたよね。ほぼ毎日でした。だからすごい多分宿題とかがすごく大変で、日本語の授業だけじゃなくて他の大学の授業もあるのに、
日本語の授業もプラスで頑張ってたからすごいなって思ってた。じゃあ、JLPT は取ったんだったっけ？ 取った取った。私 N2 持って N2 ます。持ってる。おー、すごい。はい、N2 それはです。いつ取りましたか？2019ああー、じゃあ大年ですかね。学卒3回業、あ、3生、回生か。3年うん。生ぐらい。うんああ、なるほど、3なるほど、回生。なるほど。それはどうやって勉強したの？まあ、問題集あるんじゃないですうか。ん、言語学って、うん、言語学って多分うん、そういうのいっぱいあると思うんですけど、まあ、問題集とか、過去のテうん、スト、うん、出たうん、問題とか全部やって、で、間違ったところをうん、ちょっと注意して、もうう一回やっん、て、で、何回も何回もリピートしたら、うん。ちょっと頭に入れるようになります。すごい。漢字の勉強とかはどうしましたか？漢字。漢字はまあ、やっぱり、ペンでですね。ペンで書いて。何回も、何回も手で書かないといけないっうんうていう。んうんうんうん。はい。なるほど、なるほど。私にとってはそっちの方がいいかなと思います。今、多分みんな Apple Pen うん、で iPad で書くんじゃうん、ないですか。うん。で私は実際に紙と普通のシャーペンとかペンシルで書いた方が良かったかもしれないです。ああ、なるほど。実際のもうはい、アナログ的実な感じ際の。で。うん、なるほど、なるほど。なんかその、まあ、文法も漢字もまあ難しいですけど、やっぱりなんか文法を知ってても、やっぱ話すことが難しいっていう学習者さんが結構多いですね。うん。知識はあっても、こう日本人と実際に話す時に、やっぱり話せないっていうか、自然な日本語がちょっと話せないとか、ああ、悩む人がいますけど、その点はどうですか？そうですね。まあ、やっぱり、その、インプットとアウトプットうのんうん時は、脳の、なんていう、筋肉っていうか、うん脳の部分、うん使う部うん分が違うから、うんインプットの練習たくさんしても、アウうんトプット全然しなかったら、うん慣れてない、う慣れてんないから、あんまりうまく、伝えないと思う。うん。なんかどうやって話す練習をしましたか？ まあ、日本人がいっぱいいる環境に無理やり入り込む。例えば。例えば、大学だったらサークルとかあうるじゃん。んで、日本人の子たちはいっぱいいるサークルに、私入って、うんちょっと一緒に、まあ、お話しとか、うんうんで、うん言い方とか話し方とかを真似して、うん毎日うんうん毎日シャドーイな、ングっシャていうテクドーイング。ニック。シャおおー。ドーイング。じゃあ例えばなんか YouTube とかも見て勉強した？あ、そう、YouTube も、好きな YouTuber も、うんうん。もう毎日聞いてます。英語とベトナム語で。へあえ。と、日本語で。へえ。じゃあ日本語のまあ学習についてとか、まあ、日本語で喋ってるなんだろう、ポッドキャストとかラジオうん。とか、そういうちょっと簡単な日本語で話すような うん、YouTube とか見てたって感じ？私は、もう、ポッドキャストじゃなくて、普通のメイクが好きだから、例えばあメイクアップ専用の、例えば2025年のお気入りアイテムとか、そういうのあを見て練習する。なるほど。じゃあ自最分が、初から。なるほど、なるほど。で自分が好きなもの、まあ、趣味とかメイクとかが好うん。きで、その好きなものを日本語で発信してる人の日本語の YouTube とか見たりとかして、勉強して、シャドーイングしたりしてたって感じかな。そうやっぱりおー、興味がないと、確かに。フォローするのは大うん。変じゃないですか。集中でそうですね。きないじゃないですか。確かに確かに。そう。じゃあ話す練習は、まあ実際にその日本人がたくさんいるコミュニティとかに、まあ環境をね、うん。変える日本人がいるところに行ってみるうん。とか、まあその YouTube とか好きな興味のあることとかはい。の、まあことを聞いたりとかして、まあシャドーうん。イングということをしたりうん。するという感じですね。じゃあ、なんだろう、まあ、言語のことはまあちょっと置いといて、日本に来て、その文化とか、なんだろうな、そういうカルチャーショックとか、なんか大変だったことありますか？言語以外で。大変だったこと。
ベトナム人だったら、なんかすぐ友達になれるうんうん雰囲気出すんだけど、でうん。も日本人はちょっとバリア張っちゃうんですよあね。なので、ちょっと時間がかかるかもしれないです。あ、ああ、なるほすぐど。早くベストフレンドとかフレンドとかにはなれないと思うんだけど、でも、ゆっくりゆっくりアプローチしたら、日本人みんな優しいと思うから、猫みたいにアプローめっちチしたらゃフォローしてうん、フついォローしていって、て、あ、そうそうそそっか。じゃあ最初は、まあ、ちょっとこうバリアがあって、なんかう。うん。話しても、まあちょっと続かなかったりとかするけど、まあだうん。んだんだんだんこう、毎回諦めずに話したら、まあ仲良うん。くなれるみたいな感じですね。そうです。結構そうん。の子も、本当に嫌だったらもうそれやめた方がいいと思うんだけど、そうですね。ね、でもそうだね。シャイだけだったら、うんうん。自分からアプローチしないとうん。なかなか仲良くしてくれないと思うから。わかりました。じゃあ、なんか、まあ、インスタグラムとかでもう、聞かれた質問なんですけど、まあ、やっぱり仕事、日本での就職もサムは経験してるので、うん。まあ、どういうふうに就職活動をしたのかとか、なんか日本で働いてみてどうだったとか教えてください。私的にはちょっとラッキーだった部分があって、うん。本当は就活し始めるのが、3回生の1セメスターから、うんうんうんみんな始めるんですけど、うん。でも私、もう卒業の前うんうんから始めたんうんですよね。うんうん始めて、で、ジョブハンティングうんっていうフェアが、ジョブサーチっていうフェアがうんあるんですよ。うんうんで、そこに行って、いっぱい、そこにブースを出した会社とちょっと話していて、で、何社か選んで、実際に、会社でうんうんインタビューしに行きました。うん結局、ホテルの予うん約部うん入れたんですけど、就職活動にうん関するアドバイスといえば、もうできるだけ早めにうん始めた方がうんうんいいと思いうんます。それとインターンとかですね、すごくおうんすすめです。なぜかっていうと、やっぱり自分が外国人だから、うん日本式の社風とか、うんそれかうん日系とか外うん系とかどっちの方に似合うか。うんうんでインターンでやっぱり、もうちょっと、もっとわかる、知れると思うから、早くして、で、やっぱり日系がいい。やっぱり外系がういい。ん外資がいい。うんで、やっぱり帰国がいいとか、うんいうのを早くわかると思うから。なんかその面接とかはどうでしたか？面接の練習とかどうしてましたか？面接の練習は、日本人の友達と一緒うに、んうんあの、ロールプレイうんして、たくさん練習しました。で、まあ、ホテルに、まあ、就職をして、で、日本で仕事をしてみて、なんかどうでしたか？毎日忙しかったんですけど、でも、やっぱり、最初から難しいことしたら、うん。絶対損がないと思う。うんチャレンジした方がいいし、たくうんさん勉強になることもあったし、うん。うん、なんかその仕事で使う日本語はやっぱりちょっとその普通勉強してる日本語とちょっと違いました？違いましたね。うん。違いました。なので、もし日本語を上達したい方には、最初が日系に入った方がいいと思いうます。ん。それはまあうん、周りも日本人だからって感そう、じ。周りも日うん。本人ですし、お客さんも日本人だから、うんうんうん。もう毎日日本語の練習できるし、お金をもらって。もらって勉強できるっていうのは、そのマインドで私したから、なるほど、すなごい楽しるほど。かったです。忙しかっああ。たけど。うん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 。じゃあなんかたくさんまあ経験もしたし、まあ失敗もしたって感じかな？
うん、もちろん失敗もしました。たくさん怒られましたんですけど。まあ、日本では就職して何年ぐらい仕事をしてたのかな？私2020年の春にうんうん。卒業して、ですぐ会社に入ったかうら、んうん。まあ、5年ぐらいは日本でうん。仕仕事しました。事をして。うん。で、今はどんなお仕事をしてるんですか？今は私、一時的かどうかわかんないんだけど、今ちょっうん。と帰国うん。させていただいています。今、ベトナムうん。にいうん。ます。で、ベうん。トナムのダナンに住んでるんですけど、うん。在ダナン、日本総領事館うで仕ん。事をしていて、うん。うん。うん。毎日楽しんでいます。おー。すごい。あ、なんかおすすめのアプリとかありますか？その日本語を勉強するための、なんかこう、アプリとか、うんうんなんうん。か勉強方法とか、もしあったら、サムの、まあ、おすすめがあったら教えてください。私、主に2つのアプリを使っていました。うんう1ん。つ目は、マジっていう、マジ。うん。マジ、うん。MAZII、ディクショナリー、辞書、辞書。うんうん。センテンス辞書アプリうんうんうん。です。はい。で、もう一個は、フラッシュカードのうん。クイズレットうっていうアプーん。リなんですけど、うクイズレッんうん。トで毎日フラッシュカードで単語とか文う法とか、ん。で勉強しました。それは自分で作るんですか？フラッシュカードを。あ、そうですね。でも、方が作ったものも、そういうのもたくうん。さんあるから、えキーワー、ードで検索したら出てくると思な、う。マージとマクイジとズレット。クイズレット。ああ、じゃあアプリでそれは無料で使えますか？無料で、はい、使えおおます。ー、すごい。じゃあその2つのアプリ。これは何のために勉強してました？単語を勉強するため？マジの方も結構文法の勉強とかもできるし、もちうん。ろん単語の検索とかもできるし、で、いいところなのが、例えば漢字を見て、あ、この漢字、全然わからない。うん。なったら、マジのアプリを開いて、手で書けるんですよ。うーちょっと見ん。ながら。うんうん。で、すぐ検索、漢うん。字ですぐ検索もできます。うーん、そうなんだ。でまあ、もし、お金の余裕があったら、買った方がもちろん、アドがたくさんああ、出てく広るから、告が、うん、出てくるそう、か広告ら、が、ちょっと課金しそう、た方がいいかもしれないですね。いいかもしれないですね。それは毎年じゃなくてもうん。一生うーのメンバーシッん。うんプだから一うん回だけでうん大丈夫。うんうん。うーん、うん、なるほど、なるほど、なるほど。一番じゃあ良かった勉強方法とかありますか？まあアニメとかをたくさん見て真似するっていうのと、でもビギナーズうん。の方におすすめ、うん。あの、勉強し方があるんですけうんど、うん。最初からやっぱり自分のうん。発音をきれいにした方が得だうーと思います。ん。で、なぜかっていうと、発音をきれいにしたら、やっぱり、日本人たちと話すときに褒められるの。ああ、そっ褒めらかそっか。れたらモチベーション上がるの。もっとそうだね。勉強頑張ろうんうってなっうん。て、でもっとその長く続ける。うんうんうん。続けた理由はそれもあった。うんうんうん。完璧じゃないんだけど、うまあんうん。結構褒められるから、まあ、う勉強んうん。しようってなったから。そっかそっか。じゃあアニメとか、まあ、映画とか、まあ、ドラマ、日本語で見たりとうん。かするそうっていうこともいいですね。で、あとはその発そうです。音は、やっぱりそういう実際の日本語、リアルな日うん。本語を見て、まあ、勉強したりとか、まあ、発音ってすごい大事ですもんね。なんかちょっと発音が違うかったら理解してもらえなかったりとかもするから、ね。そうですね。うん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 。サムはその一番最初は本当ゼロだったんですよね。本当にゼロだった。ちょっと信じられないかもしれないけど、そうですよね。一回生の時は本当に日本語全くできなかったですよね。
うん、もう全く花先生は一番わかると思うから、それ全然わからなかっうんうた。んうんうん。なんかすごいですよね。1回生、そうだね。で、2回生、3回生、どのあたりぐらいから上手になったと思いましたか、自分で。まあ、今全然自分も上手とかも全然思ってないんだけど、でも、ちょっと進歩したな、良くなったなってなった瞬間は、もう本当に会社に入って、うーん。実際の仕事をしてから、うんちょっと、なんか日本語上達してるな、と、へ初めえ。ての感覚は、そうなんだ、そのそうな時だ。んだ。1回生の時は、私も英語喋れなかったし、サムもうん。日本語喋れないから、お互いGoogle トランスレートとかで会話したそうりそうそとか、う。そうそうそう。でもすごい仲良くなって、私のお家、日本の、うん。奈良のお家に遊びに来てくれて、ね、私のおばあちゃん、もう92歳ぐらいなんですけど、おばあちゃんと話したりとか、私の家族とも、全然日本語お互いね、コミュニケーションちょっと取れないけど、すごい仲が良くなって、うん。ね、だからまあ、最初から日本人とこう話す機会はたくさんあったですね、うん、サムは。うんうんうそう。んうん。おかげさまで、本当に。で、まあ自分でもすごい勉強してたと思うし、ね、近くで見てて日本語をたくさん書いたり、なんかアニメ見たりとか、日本語と、なんだろう、触れる機会がすごく多かったですね。なんかその挫折というか、うん。発音褒められたら嬉しい。それはモチベーションが上がるけど、なんか挫折というか、モチベーションがなくなった時とかはどうしてうん。ましたか？モチベーション、やっぱり、なくなる時もやっぱりあるんですけど、じゃあ、なくなりました。じゃあ、ちょっうん、と置いといて、で、自分が好きなことをうん、やるじゃないですか。うん、で、うん、好きなこと、私、アニメ好きだから普通にアニメを見て、うん、日うん、本語も聞いて、うん、うで、ん、だんだん、勉強しようってなって、うん。だからあんまりそういうのはもうやめるとか、うん、そういう時はあんまりなかったかもうしれない。ん、私、当時の彼氏も日うん、本人だったから、うん。そういう機会もたくさんあったから、うん、そうとね、まあ、日本人と関わる機ないね。会がすごく多かっそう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 たから、日そうそう。本語をたくさん話して、まあ、トライアンドエラーかな。すごいたくさん、まあ、失そうですね。敗して、うん、っていうことが大事かな。うん。はい、そうです。わかりました。まあ、すごい上手に本当に日本語を話せるけどね、もう今勉強して10年ぐらいですね。10年間ぐらい今勉強してるかな。本気で勉強してたのが多分5年ぐらいだと思うんだけど。うん、大学の時はね、もう4年間そうです。がっつり勉強して、まあ、その後は仕事をしたりとか、まあ、だからこういううん。本当にこう机に向かって勉強っていうのは、まあ、最初の大学生の時とかだったうん。感じだね。うんうんうん。ね、大分にいる時が長いから、ちょっと大うん。分弁とかね、話したりとかもするし、うん。ね、すごい本当日本人ですよね。もう日本人みたいに話せる。今ではもうコミュニケーション取れないみたいなのがないぐらい上手だし、うん、本当にすごいと思います。まあ、最後になんか、もし日本語を今勉強してる人になんか、一言あればお願いします。うん。スピードが、ゆっくり、どんだけゆっくりでも大丈夫だから、諦めないでっうん。ていうアドバイスうです。ーん。いや、すごい。え諦めずにね、たくさんーね、練習して、サムを、今、日本語すごいペラペラになったから、うん、それか、単語ですね。単語。単語をたくさん勉強する。うん。文法がなくても単語で伝えたらなんとなく自分言いたいことを伝えるから、うん例えばうん日本で旅行しまうす。ん。お手洗いどこですか？うん。そのお手洗いどこですかっていう単語わからなくても、お手洗いだけって聞いたらなんとなく伝えるじゃ確かに、ないですか。そうですね。うんうん。なので、単語だけ集中しても うん。OK です。うん。最初は。もうそういうアプリ、ちょっとはい。紹介してくれたアプリとかで、まあ、単語勉強するっていうのもいいですね。今日はありがとうございました。ありがとうございました。はーい。